なんだい、よく聞こえないな。うなぎ男さん、飲みに行ったこと奥さんにバラしますよ。なに？うなぎ男さん、あなた毎晩飲み歩いて奥さんには頭が上がらないそうですね。確かに俺は妻に黙って毎晩飲み歩いている。それがどうした？認めましたね。いいんですか？俺が奥さんにバラしたら麻雀もボーリング大会も行けなくなりますよ。ぐーならばここでお前を闇に葬り去るだけだ。もう手遅れですよ。なぜだ？今の会話全て奥さんに筒抜けです。携帯電話？そんなバカな。これでもあなたは飲み歩くことができない。明日からはまっすぐ家に帰ってもらいます。チキショー、チキショー。うなぎ男の力が弱まっている。みんな今だ。よし、みんな、番組を聞いてるリスナーのみんな、力を貸してくれ。俺たちに頑張れコメントを送ってくれ。でもうなぎ男は強い。今まで以上のパワーが必要だ。頼んだぞ。行くぞ、せーの。みんなありがとう。すごい、これまでに感じたことがないすごいパワーだ。みんな行くぞ、最強の技をお見舞いしてやろうぜ。みんなの書いたコメントが悪を滅ぼすパワーに変わる。5人の心が一つになればどんな闇をも打ち砕く。俺たちの最強の技にさらなる力が加わる。喰らい上がれ必殺ナイトメア、スターナイトハイパーガンバレストライク、奥さんアタック。どうして基地がめちゃくちゃだ。すごい戦いだったからな。最強の敵だった。でもどうする、この基地もう直しようがないよ。新しい基地を探そう。そうだな、それがいい。それまで戦隊活動は一旦休業だな。そっか、仕方がないな。それにしても今回はイエローに救われたな。まさかイエローがうなぎ男の奥さんの携帯番号を知ってるなんて。だな、すげえぞイエロー。いや、そんなわけない。え、マザイさんの世界には携帯電話はふさわしくない。酔っ払いを騙すのは簡単だ。イエローのハッタリだったのか。作詞先に溺れるか。俺も飲み過ぎに注意しよう。いや、そういうことじゃないだろう。大きな犠牲と引き換えに地球の平和は守られた。だがこの世に悪がはびこる限り彼らは必ず帰ってくる。彼らの戦いはこれからも続いていくのだった。戦え、ベアレンジャー。頑張る戦隊ベアレンジャー。はい、はい、ということで、うん、いかがだったでしょうか。はい、全6話でお送りしてきた、頑張る戦隊メアレンジャーなんですが、うん、はい、皆さんのコメントによる応援のおかげで完結することができました。はい、ありがとうございました。ありがとうございました、うん、本当にありがとうございます、うん、そしてみんなのこの見てる時のコメント、うん、はい、うまくなったとかさ、うんうんうん、こうセリフ一つに一つにこうみんな絡んでくれるじゃん、うんうんうん、嬉しいです、ね、嬉しいですね、はい、うん、よかった、ありがとうございます。ありがとうございます、はい、
ということで、ここでも番組に届いたメールを紹介していきます。はい、いやイエロー最後頑張ってたね。頑張ってたね。頑張ってた。ルカさんもうわーって言ってたね。ルカさんがうわーって言ってるのはちょっとすごかったですね。なかなか聞けないですよ。なかなか聞けないですね。なかなか聞けないですよ。うわーって言ってましたね。言ってましたね。ちょっとびっくりしましたね。びっくりしましたね。だってさっきみんなもまあ見てたと思うし、うん、俺らもこう見ながら、うん、コメント見ながら聞いてて、はいはいはい、今ルカさん、うん、誰の声やねん。誰誰って、うん、はいはいどうぞ。はい、ニコニコネーム、ミルクルクさんからいただきました、うん、ペットの、ココアとトラのお見合いが見たいです。ああ、さらに変わった動物のお見合いパーティーの司会をメンバーでやってみるってどうですかと。なるほど、いいですね。なんかそれうん、でもね俺合わせたくない。どうして。なんかトラをちょっと怖い。あちょっとね、うん、まあどうだろう。まあでも一緒にいるとこは見てみたいな。トラオの方が結構体も大きいです。まあそうだよね、うんうんうん、同じ師匠で、うん、その並んでるの見たいんですけど、うん、確かにトラオがね、うん、怖い怖いっていうかココアが怖がりそう。あーなるほどね。俺は見てみたいと。はいはいはい、はい、なるほど。まあ機会があれば。はいはいはい、はい、次いきます。はい、ニコニコネームユナ、新しい番組では、うん、皆さんの地元仙台でロケをしてほしいです。お行きつけの店に行ったり昔遊んでた場所を紹介してほしい。うん、あいいですね、うん、お宅訪問とかね。なんでだから、なんでだからさっきから好きなのそういうの。見たい、家行くみたいなの見たい。見たい見たいと思うよみんなは。親御さんをね。あ親御さん、そうとかね。親御さん見たいんだったら全然写真とか持ってきたのにな。うんうん、いいじゃないですか。ロケモノの人気が高いです。ん？ああそうなんだ。高いんだ。へえ。ロケ可能なんですかね。可能なんですか。カメラ持ってくるんですか。可能？こんな大きいカメラ持ってくるんですか。へえ。じゃあいけるんだ。じゃあ質問さんそれ。だからなんで俺ん家なんだって。あんだろうっていっぱい。まあ俺ん家でもいいですよそれから。ああいやじゃあだったら最初っからそっち逃げてくる。俺なんで俺ん家なんだ。まあ、はい、はいはいはい、はい、ニコニコネーム南さんからいただきました、全員でガンプラ作りとかどうでしょうか。う毎月、ちょっとずつできていくみたいな、はいはいはい、これはちょっと自分的にやりたいですね。ちょっとガンプラね、うんうんうん、でもガンプラあれだよ最近最近さちょっと前だけど作ったよ、うん、ああですよね、うん、あれ100分の1サイズ、はい、作ってましたね、うん、こんなのかな、うんうんうん、なるほどなるほど。あいいですね。これちょっとやりたいですね。あガンダムでちなみに何が好き。ガンダムもう基本的に全部好きなんですけど、マーク2とか好きですね。おお、はい、俺はですね、はい、あれです、はい、シナンジュだっけ。シナンジュ、はい、最近の、はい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 、最近の赤いやつ、はいはい、シナンジュと、うん、サザビーと、サザビーと、うん、キューベレー、キューベレーと、はい、うん、が好きですね。いいですね。これ作りたいですね。作りたい、うんうんうん、作りたいわ、うん、俺今言って思ったけどほとんど赤いわ。ほとんど赤いね。ほとんど赤い、うん、はい次いきます、はい、ニコニコネームルルルー、はい、来月からは無人島生活というテーマで放送してほしいです。ほう、はい、あでもというテーマなんで、うんうん、寝てたら無人島に着いちゃってそこからどう生活していくかみたいな。なるほど、ニーヤありきでいいですか。それは絶対マストでニーヤっていうのはいいですか。それちょっと流れ着いたシーンをやってみてください。流れ着いたシーン、はい、流れ着いたシーンって船で行くんじゃないの。え船で、いや船にわざわざ無人、まあなんか多分あれでしょうね。あ船がドーンあーガーンドーンなって、うん、それで流れ着くんですよ。じゃそこはいどうぞ。あ船ガーンなって、そうそうそう、船ガーンなって、そう船ガーンなっ なって無人島にたどり着く。船ガーンはいらない。ガーンなって、じゃあ船ガーンはいらない、うん、ガーンなって、だからこれですよ。だから私そう これですよ。私行きのそう行きの流れ着いたら、え流れ着いたらこれで流れ着いたらどんな感じ。お前流れ着いたら止まんじゃねえよ。流れ着いたら浜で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 だから流れ着いたらこのままだよね。もう完全にぐったりこう、はい、置きますよ、うん、
さあ波が当たって浮きます、うん、で、はい、からのここははい次ですそうです、はいまあ、ちなみにこれちょっと質疑さん流れ着いたシーンをやってみてくださいって書いてありましたね、はい、あれ騙された騙された騙された、はい、次どうぞはい、ニコニコネーム、羽犬さんからいただきましたお、ゲームの実況とかやってみてはどうですかホラーゲームの実況とかどうですか何ゲームホラーゲームホラーゲーム実況いいですねバイオハザードとかバイオハザードとかうんうんデッドライジングとかあーなるほどねデッドライジングやってますからね今俺なるほどねあ、はい、そういうのの実況あ、はい、いいですね最初こうやりながら、うん、こここうだある、うん、あとあれもやったんだから そしたらそのモンハンとかでもちょっとこう、まあ、実況じゃないけど、まあ、それ普通の やってるプレイになりますね普通に待ってください俺君が言いたいことがまだ全然言えてないで実況ではないけどもまあモンハンでもいいかな的なああそう、ニコニコ生放送って一般の人でも普通にそのできるじゃないですか登録して、うんうん、俺さ事務所とかに言わないで一回やっちゃってみようかなと思ったことがあっておうおうこっそりねほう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 もうここで言ってしまった以上こっそりじゃないけどちょっとやっちゃってやって、うんうんうん、なんかね友達とか身内でなんか実況してやってみようかみたいな、うん、ああ、まあ、ちょっといいですねそういうのをね、うん、勝手にやってちゃうみたいな、うんうんうん、そういうのもいいんじゃないのかねみたいな、うん、大丈夫ですはい次いきます、ニコニコネームジャコーはいリニューアル番組でやってほしいことはコスプレです、うん、毎回ご自身の好きなコスプレで登場してはいかがですか、うんうん、とても面白いと思いますなるほどコスプレか、まあ、やるとしたら何俺女子高生の服着たい待って待って、うん、そっち、うん、あのキャラクターじゃなくてじゃなくてうん、じゃなくてもう完全にもうなんていうのもう見えるぐらいのあの細いやつ細いやつ細いやつじゃねえ短いやつ短いやつ短いやつ細いってあ細いってこう細いそうそうそうこれそうあの短いやつね短いやつ短いねそうちょっと着てみたいああ、うん、それで出たいの一回出てみたいそれでこうたくさんの人に見てもらいたいわけ。うん。一回どうなのか。その姿。そう、コメント見たい。あ、その姿で出てきた時。そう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 。ちょっと君癖がおかしいよね。癖、まああるかもしれないね。癖は。変な癖がある、ね。そういう癖あるかもしれない。うん。いやでもコスプレね。うんうん。俺でもあれやってみたいわ。ピカチュウ。ピッコロさんとか。あ、ピッコロさん。ピッコロさん。リアルピッコロさんですか。リアルもう。マムラサキってことですか緑ですピッコロさんはあ、そっか、あ、紫じゃないかあ、緑ね、はい、もう、ここにもう触覚つけてつけてあー、見たい、それ見たい見たいと思うあ、それいいねでも番組の内容とは関係なくコスプレで出てくるってことでしょあ、そうで、普通に番組やろうです、うん、あ、それいいね、それはいいんじゃないですかいや、でもすげえ入り時間すっげえ早いいや、ピッコロにした場合はね半日ぐらい前に入んないとその場合はね、まあ、じゃあコスプレも、まあうん、ちょっとか、まあ、まあね、自分ができるやつっていうことで、はいはいはい、続きまして、ニコニコネームアイルさんからいただきました、はい、メンバーの一日密着とか、ドッキリ企画がいいですぜひお願いしますドッキリねあれ起こしに行ったりとかドワーンってやつでそういうことあのあれおはようございますみたいなそういうやつじゃないですか寝起きドッキリ寝起きドッキリ、うん、起きるかな起きるんじゃないですかさすがに俺割とあでも起きるか起きるんじゃないだよね、うん、ドッキリに引っかかりそうだね引っかかりそうだね見事に引っかかりそうだねいや見事に引っかかる多分いいんじゃないですかこれはドッキリねドッキリいいですねドッキリちょっといいですね、うんうんうん、ちょっとやってみたいかも、うん、やってみたいですちょっと次いきます、うん、ニコニコネームサナはいあれ俺さっき読んだ俺か、はい、ニコニコネームサナ、はい、ナイトメアが一つのテーマを熱く語る、うん、っていうのはどうですかほうナイトメアのメンバーによる喋り場的なあだからその要は1時間番組だけど、うんうん、一つをテーマに喋り続ける、うんうんうん、なるほどねこう どうなるんですかねお前それはお前え今の興味ないだろ、うん、あんまり興味ないかな、うん、あんまり興味ないかも全然興味ない顔してるもん、うん、
ちょっとね。